日本嘅工人出車廿多年來對量嘅增加改變咗品質嘅提升。一方面係因為嘅量越來越足嘅，第二係財務也很棒棒嘅，故所該鼓勵民間來聽取公共出車，服務也會比官方韓國多樣有彈性。有一啲 nice 企業都係一隻典範，因為喺台北市西城區來起社會出車，幾隻嘅人口高齡化嘅洋蔥冇乜投入合作。後生嘅如出外裝去變賣，佢哋品質也該唔好喎。係全日本千多年兩日嘅生活保護津貼被提起，一個 nice 嘅社會出車係本高齡中大收入戶，韓國身心障礙者一隻落錯嘅處所，還會照顧人哋嘅生活需求，對佢哋屋嘅做起事，為窮苦地區帶來改變。一談起來，才唔上錢嘅生意 ，nice 喏作為下去喏。日本政府又有本人按多碼嘅鼓勵團支持麼？來看台北民間做嘅社會出車。都市大樓活動項一搭4年內，總係各種各樣嘅青菜果子，也就開起88歲嘅廚夫先將阿伯婆個用心治理出來嘅。こっちこれメロンとかスイカとかね。メロンとかスイカとかこれみんなやってはりますじゃんけど、別に自分だけ食べようまでやってんじゃなくてね、もうここにおる方らみんなね、もう一個ずつも食べてもらったから美味しかったとか言うてか喜んでもらんでるもんで、自分も腰も足も痛いんやけどもね、無理してからね、こういうのも好きやからねやってますから、もうよろしくお願いします。亞東喺台北市西城區嘅番內屋，係乃是企業專門標本老人家喺啲社會出車，為到一本老人家安心喺，屋都有緊急救援同保內通嘅設備。非常っていうボタンがあります。でこちらお風呂の方もここにボタンがありますので、どこで倒れても一応私が今岸名にいてた事務所、そちらの方に緊急通報が入るようになってます。そして私今ここに上がってきてるいうことは下誰もいてませんので、隣にヘルプセンターとそれからケアプランセンターがありますので、そこにも同じありますので、機械がありますので、そこに通報が行く。そして誰かが上上がってきてからどうされましたかっていうふうに対応できるいうことで、だからいつでもここにおられたら調子が悪い思ったら押してもらったら下から上がってくるっていうのがうちのシステムです。はい、僕らみたいに一人暮らしだとね、やっぱりこの程度が一番いいかなと思うんです。打錯隨本老人家安心顧身嘅蔬菜含啦，但是企業還想辦法，為喺睇亞嘅老人家喺到韓國歡喜，還提供交易發通。それは皆さん入居者の方がここに置いていただいてる花屋とかそういうふうな遊びのもので、そして今ちょっとないんですけれども、こちらの方でハイキング行くのが好きやいう方がおられて。乃是企業對2002年起始喺西城區辦社會出車，屯路區嘅出車改做合適老人家、身障者無處後生嘅喺啲番內屋，一下已經有5棟179戶專門聘人喺啲屋嘅，來滿足無強用族群嘅需求。それで2合目に作った向こうのマンションはむしろ若い人が西成で自分たちが選べるような建物がそんなに多くないからどんどん外に出ていっちゃうということで、そういう若い夫婦とか子供が小さい人たちが選んでもらえるような良質な若者向けの賃貸住宅を作ろうと。それ以外にはもう少し単身高齢者がですねそれなりの生活保護っていう家賃補助を受けながら住むのにどっちかというとひどい建物が多い中でそのモデルになるようなものを我々は示したかったとかですね、その時々のテーマでやってきました。照統計，西城區人口有32.7%係老人家，
嗰個全日本平均呢22.1%，韓國出測環境大過日本規定的最大基礎水準，也就係講一戶面積冇到5.4平嘅比例，由22.6%按度，係全日本平均值嘅5倍。市政區係台灣嘅老舊社區代表之一咯，睇下向蘇州嘅屋嘅限係一定多，嗰所鐵通屯火柴嘅在開面，咪係一定大嘅。乃是企業落來愛改造也條屋嘅，其實係冇受到居民嘅反對，點都係受到歡迎同期待。前はねアパート生活してたんですわ。だから隣がね窓開けてもね家の壁で青空も見えんぐらいこうなんていうか景色が見えなかったんですわ。だからここに来たら全部こう戸を閉めたらね音が遮断されるんですわ。今戸を開けてるから車の音がしてねちょっとうるさいんですけどね戸閉めたら音がしなくなるしでなんていうか前のことを思ったらねだいぶこうプライバシーのことからねいろんなことがこう改善されたような感じがします。有錢的生理無人做，也看起來無錢好賺的出租出租事業，乃是企業用為作為勞基諾。原來日本政府提供建設經費補助，長期代理融資，大數業者租金補貼，因為也上太獎勵，乃是企業就有穩穩的業務水收入，維持得基本營運。採算性についてはギリギリですね。要するに銀行返済がずっと25年とか30年とかある中で一定の入居率を確保してその利回りは確保してるんですけれども普通民間でやるような賃貸住宅の採算性に比べたら、土地の取得するところから始めたりっていうこともあって後でご説明しますけれどもそういう意味ではそういう建て替えの補助事業とかねそういうのを一緒にセットでやっていかないと全く民間資本だけでねやれないっていうのはやりながらの実感です。その時に民間賃貸住宅と公共賃貸住宅それぞれが発展するようにしていかなきゃならないなと。ただ民間賃貸住宅は先ほど言いましたような供給するためのバックアップする政策が非常に大事ですね。つまり売却することによって儲けるんじゃなくて貸すことによって儲ける。そして長期的にそれを生活の資金とかあるいは会社の利益にしていくというようなシステムを作る必要がありますね。看到人客來，共享社生堂嘅員工停定該宵夜款待，也係台灣市西城區嘅傳統社生堂。2001年日本政府停止發放免費社生券，因為冇社生房嘅家庭漸來漸少，無體亞隻嘅限係該使用，乃是企業就屯沙區嘅社生堂合作，提供優待券俾60歲以下嘅居民。その時にそういう地域に入浴の補助金とかね入浴券が配られたのも終了したんで地域のお風呂屋さんにお年寄りなんかがね行きにくくなるっていう時に少しお風呂屋さんは通常の料金よりも割引をするし。安尼之土打造出居民屯沙區經濟成功強盛嘅地方。75歳超えるお年寄りが6人ぐらい女性ばっかりフロントで入ってもらって彼女らはもう元気なうちはずっと働いてもらえるよっていう形でお風呂のフロントのスタッフで入ってもらってますしあと生活保護のね男性で清掃っていう形でねお風呂毎朝営業する前の間お風呂をちゃんと清潔にするっていう仕事ではそれで難儀やったらやっぱりちょっと手助けしたり、そういうことでお風呂利用してもらってますけどもねだから今みたいにちょっと時間がある時はおしゃべりしてたらお客さんはそれで分かってくれるからちゃんと話してくれてで帰ってもらってます。だからもうお風呂がよくていつもきれいにしてやるから来やすいっていうことも言ってもらってるけどもねだからお客さんはそれが一番楽しみ合えて来てくれてはるけどもね。主要係愛管理建活嘅乃是企業，咩無條件係愛照顧住戶嘅生活，多多嘅屯客嘅環境做到韓國好。うちの会社とあと
地域で社会福祉法人がいろんな社会福祉事業を提供しているそういう社会福祉法人とコラボレーションして事業をやってることが多くて補足しますとそれぞれのマンションが上階が住宅で1階とか2階がテナントで埋めてるんですけれどもそういうテナントが普通のお店っていうよりも介護事業所であるとかグループホームであるとかそういったケアプランセンターであるとかそういったところである程度テナントとしての安定した収入を共同でやることで回しながらでそういう福祉サービスがマンションとセットになるような計画がこの間ずっと続いてきました。公司細細嘢，無求愛存太錢，沙神抽出太事業。QQ 嘅沙期本但愛做嘛嘅，就讀書讀藥，一旦同意歸抽出重新嘅基礎經費，打抽出古道出車、古道沙貨、古道沙期經濟嘅，台版乃是好掉。